帰る道でカエルを踏んだ。靴の裏に広がってた踏んだ。通学路帰る道痛い一人だよ。俺も大体一人 PK ファイヤー。一人でゲーム、毎日ゲーム。友達いない、女もいない。気をつけろよ、前を見て歩けよ。通学路帰る道痛い一人だよ。俺は寝てる、何もしてない。車に揺られ約15分。昨日の夜はあまり寝てない。朝は寝てる、夜は寝ない。